それで替え歌。はい、替え歌ですね。今週の課題曲はこちらでございます。いや、俺、中島美嘉が最近エロいな、はい、エロいなと思ってたんですよ。エロいな、エロいなと思って、やっぱ結婚したよね。結婚した。結婚する前のやっぱエロい匂いってやっぱあるよ。出てくる。ああ、出てくるよ。雪の花でございます。それまではもう、ちょっとガリガリ、痩せすぎ、スレンダー。どういう言い方していいか分かんないけど、ちょっとなと思ったけど、最近妙にいやらしい顔してんなと思って、やっぱそうだったね。そうなんだ。俺は分かるんだよ。ラジオ。いいですか？じゃあ、もう歌っていただいて。いいですか？俺は分かんだよはいいですから。何なんですか？その草野仁みたいな言い方。いやいや、そんなことないですけど。いや、そんな大丈夫。さっさと歌ってもらっていいですか？みたいな。何な、冷たいな。いや、そんなことないですけど、そんな露出バンバンしてるような人でもないから。たまに見ると、いや、エロいなぁと思ったんですよ。本当に？スタンの女王、やっぱり。結婚ですよ。結婚するぞっていう匂い、色化が出てたんですよ。すかホルモンみたいなのが。いやらしいなぁと俺は思ってたんだよ。じゃあ歌ってもらっていいですか？いや、草の人ですから。草の人志じゃねえんだからよ。なんか冷てえな。ちょっと待って、草の人志が冷たいみたいになっちゃうんだよ、ったら。東大主席だからってちょっと上から目線で。いいんだよ、情報は。草野さんの情報とかいいから歌ってくださいよ、替え歌のコーナー。力持ちだし、頭もいいし。もういいよ、草野人さんの話。なんか、彩色兼備だなとかさ、なんか、二つとも、いい、頭もいいし、体もね、体力もあるしと思うけど、はい、草野俊にはなりたくないよね。いや、そんなことないわ。そんなことない。あ、そう？なりたいですよ、僕は。なりたいの？なりたいです、なりたい。そう。はい、ラジオネーム、デビッド・ユーちゃん、はい。今年初めて会話したよ。12月7日。よかったなぁ、ね。終わり良ければ全て良しですよ。ね、 そうですね。そういうことです。はい、よかった。ラジオネーム4番金子、うん。香川県は水不足でも、うどんを茹でるよ。そりゃそうだろ。確かにね、そりゃそうですよね。そうしなきゃ食うもんねえもん。いや、ないことはないよ。ないことはないよ。うまいよね、香川のうどん。なんだんのうまいかね。そうですね。確かに、ね。すげえうまい、うん。一気に広まりましたもんね。うん、そのうまさたるやすごくて、うん。花丸うどんとかもそうでしょ、大体。そうじゃない。あの辺のうどんでしょ、丸亀製麺もね。丸亀製麺とかね。ありますからね。すごいなぁ。草の人じゃ、でもあんなも食ったことねえだろうな。あるよ。庶民の味。あるあるある。東大主席の。いや、あるあるある。アナウンサーで相撲も村一番で強かったっていうんだもん。そうなんだ、うん。草野さんのこと詳しいなぁ。ここまで情報あるか。ラジオネーム日本語ラップ。公園でサッカーしてる子供に怒鳴り散るラモス。難しかったです。難しかったです。語呂がね。うん。うん、ラジオネーム、ハミチンギャラクシー。プリンが食べたいようだけど、今はゼリーが食べたい。ちょっとおかしくなってきた。今年最初の雪の花を、二人寄り添って、が、基本だからね。基本ですよ。はい。ちょっと間違えました。すみません。ラジオネーム、ミスタータタン、はい。ピーチジョンよりスポーツブラが僕は好きです。知らねえよ、女のもう。知らねえよ、そんなのなんて。そんな冷たい草野仁みたいなこと言わないでよ。言わないよ、草野さん、そんな。冷たいよ。そんな冷たい言い方しませんよ。エリート中のエリートだからって庶民冷たい。野々村誠を見る目が未だに冷たい。野々村誠さんがある程度ずっと頑張ってきてそこそこお金持ってるからまだまともに会話してくれるようになったけど、冷たい！見てるな、よく草野さんを見すぎだよさあ、じゃあ、
前半ラストミステリーかな、まだかな。前半ラストミステリーじゃいいんだよ。いいんだよ、草野さんにかけなくても。ラジオネーム、草野さんがあれ女だったらいい女だけどなぁ。そうなの、うん。体も良くて頭も良くて、ちょっと冷たくてさ。ラジオネーム、ちょっとブスでさ。わかるじゃねえんだよ、ここは。わかるじゃねえんだから、もう。安田さん、はい、もういいですか、行きますよ。いいよ、もう真似してんじゃねえか、お前単純に。俺と違うじゃねえか、お前。お前完全に寄せたろ、お前。ラジオネーム。日本語ラップ、はい。山下達郎に似た女。よく見たら達郎。達郎だったんかい。ブレイク。さあ、引き続きですけどもね、はい、ちょっとやっていきますけどね、はい、ラジオネーム不要義務、可憐な花もいつか散るよ、だからブスも頑張ブスってこういうの言われたら怒るよね、だからブスなんだっつうんだよそうだねって言ってりゃ可愛いのによ、あ、そう、なんなのよって言うでしょ、ああ、そうですね、うん、ブスだねラジオの風邪気味、鏡の前でひげ伸びるのをずっとただ見てるNHK のドキュメントかよあんのそんなのそんなドキュメントあんのシュールなドキュメントラジオネームイワッチ、今年もたくさんブログ荒らした、来年も頑張ろうもうやめちまえ本当だよ、もうそんなもんですかね、はい。